ありがとうございます。本日は10日の土曜日でございます。結構雨がひどくなってきてますね。なんかね、台風が来るっていう予報があったので多分それの影響かなとは思うんですけど、この週末は降ってる感じなんですかね。結構強い雨です。もう自分の部屋はね、あんまり照明が充実してないので、めっちゃ外が暗いと思う。夜になっちゃうんですよね。ほら、わかります？照明つけないのが悪いんですけど、めっちゃ暗い感じになっちゃうんですよね。まあこれはこれで落ち着いていいのかもしれないですけど、かなり昼間にしては暗くなります。やっぱ休みの日は朝からね、このあのひいたコーヒーを飲めるのがいいですよね。いいんです。あー、抽選で当たった人だけ、そうです、そうです、ここに入場できるってことか。そう、いいなって。うん、もういいね、見れる人は。でも雨なんじゃない？雨、残念だね。違う、そのまま流れちゃったもんね。電子ピアノもう一台。だって言えないでしょ、お互い様で。うん。だってあれはまだ半年ぐらいしか経ってなくない、買って。もっと経ったか？言ってみたら。デュアルピアノですか。お、来たっぽい。やば。ケースはありました。すごっ。ローラーがついてるって、しかも。めっちゃ楽じゃないこれ。めっちゃ楽だね。ヤマハのやつなんだ。ちゃんとしたやつだ。CP ストレージ、ステージ。やば。ライト。16キロだって。ピアノです。同じやつ？同じではないか。今のやつが、そこにあるけど。あ、でも少しちっちゃくない？なんか88件がいいって言ってたけど、あんのかな88。これカシアのブラビア、開けていいのかな、開けようかな。うん、いや今でもいいよ。いや今考えます。 PX-S100 じゃない、1000。すごいな。またこれでスタンドとかも買いたくなるんじゃない。 あとスタンドとケースと、うん、え、もう一個あんの？潰していいって言われたから、うん、開けてもらってもいいです。あ、なるほど。潰してダメって言われました。はい、じゃあ開けてみますか、ちょっと。はい、今日はこれの開封をしたいと思います。電子ピアノ、キーボードらしいです。これは家族が買ったもので、自分はピアノ弾けないんですけど、開封だけしてみます。開封だけします。でかいんですよね、これが。16キロあるらしいです。カシオの、型番が PX-S1000 ってやつです。16キロ、かなりでかいです。さあ開封しますか。
が反応してる。でっかー。よいしょ。おすごっ。アダプターみたいな反対かこれ繋ぐ感じか。なるほど。いやできるこれは。てか重っ、すごい重いんだけど。重いでしょ。めっちゃ重い。よいしょ。いや、すごい。すごい大きさ、こんな感じです。こんなもんなんだ。すごい。すごいね。すごいね。うん、2台目です、ピアノ。もう1台別にあって、根本がかなり変形だよね。よいしょ。いや、すごっ、でかっ。かなり
埋まったよ、テーブル。ショータが行ったから勝ちましたね。え？ショータが行ったから安いと思ったときに買えって言って、うん、いや、そりゃそうだよ、だって勝ちましたね。勝ちなかったら分かんねえ。すごいな、これで今度デュアルでやるんだ、両手両足すごいな。このペースあの人話してんだよね、誰ね、あの人話してんだよね、誰か、それは私が先生もはい、かっこいい入れてみますか、入れんのちょっと待って、かなりなんかこれもスポンジがいい感じになってる。よいしょ。ん？これテープだ。このまま包みよっか、こい。かなり厳重だね、梱包が。あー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 なるほどね。こんな感じですね。おお、なるほど。そのまま閉まっちゃうと折れちゃいそうですね。コンポーシャーとしてるじゃないよ。そうなんです。ここが出てすごいね。ねえ、なんだろう、クラシック系の楽器ですか。クラシック系の楽器ですか。そう、
あ、楽譜立ても入れたんだ。全部入れた。あれ？あの、でしょ？ここにしといた方がいいんじゃないか、じゃあ。お疲れ様でした。はい、お疲れ様です。大変だったね。大変だったわ。20分かかった。うん。お母さん。いや、すごい。2台になっちゃったよ、ピアノ。すごいな。そうだね、母ちゃんだからしょうがないな。文句言えないじゃん、俺がいろいろ買っても。だからあんたのことを参考にしたんだって。ね、俺が先なのか。そう、母ちゃんの違いが先だったのかもしれない。いいじゃん、ポン酢定食、ロースのおろし。俺どうしようかな、なんか毎回同じのになっちゃうんだよね、どうしても。いや、でもやっぱりあれかな、このラーメンセットかな。ラーメンセット、うん、大ラーメンセット。どうしよう、これか、ミニ鶏丼セットか。はい、ちょっとあと大盛りにしたいな、せっかくだから。何を？ラーメンを。あ、できんの？どれだっけかな、なんか大盛りみたいなのあった、なんか券売機で頼んでみたいなこと書いてあった。大盛り、あ、ラーメン大盛り、パスタ大盛り、それは、あ、ご飯麺大盛りか。これか、これにすんの。うん、そうだな。少し麺もらえればいいか。はい、あげる。だって日替わり、頼んだ瞬間なくなったから。うん、ジャストタイミング、よかった、よかったです。うん、今日はこんな感じです。これ100番と101番って言われるのかな、大盛り。どうなんだろう、一緒に言われる。101番なんか違う商品みたいになってるけど、大盛りね。はい、これがラーメンセット、ラーメンとミニトイ丼のセットのラーメン大盛りバージョンです。すげえな。結構でかい。でかいですね。昨日行ったラーメン屋と比べるとあれだけど。昨日？結構でかい。あ、え？昨日あれでしょ？あ、そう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 。ね、じいちゃん。うん。まあ、こっちの方がまともなラーメンってことで。ここのラーメンすごい美味しいんだよね。うん。こんな感じです。大盛り。手もでかいからな、俺。あれになるか分かんないけど。これが今日の定食の、 あの日替わりの、おろしロース、おろし大根かけロース。うまそうだよね、うん、かなりうまそう。うまいです。ここでベルト買います。切れかけてたのでマックハウス売ってると思います。うん、ベルト買いました。なんか結構ね、欲しいのあったんですけど、サイズがなかったので。あ、でも分かったからね。うん、そういうのか。今度、Amazon かなんかで探します。どうも。いや、翔太くんがモニターとかにパソコン来た時もお母さんが不良品じゃないようにちゃんとチェックしといてあげたんだね。お父さんが開け、開けろって、何が届いてもちゃんとチェックしてあげるからね。開けろって言われたから、開けていいって言われたから、お父さんに。すいませんね。いや、いいよ。あのさ、すぐ見れたからやった。じゃあ、あのさ、これってあれだかもしれないけど、翔太いなかったら大丈夫と思う。だから今日でよかったな。じゃあもう重いでしょ。重いんじゃないのな、うん、箱がもうでかくて、箱がでかくてテープがぐるぐるで、翔太が丁寧に1個ずつ開けてくれたので、お母さんだったら多分な、1個ぐらい部品捨てたよね。いや、お母さんだったらカッター、じゃあ、じゃあ発泡スチロールの、発泡スチロールの中にも下にも上にも全部入ってる。両脇に、ね、両脇にこう押さえてあるでしょ、発泡スチロールね。その発泡スチロールの下に翔太がこういう時に何かあんだよなって言ったら、おっとなったとかっつって、うん、
電源が入ってた。多分お母さんだったらその発泡スチロールそのまま捨てたもんけど、そこに電源ケーブルが入ってた。ペダルとかね。そう、ペダルも。ペダルと電源だけでしょ、ついてきたの。あと譜面台と。楽譜もついてきた。あと楽譜ね。楽譜とは説明書。うん。だけだよね。もうついてきました。うん、で、翔太がちゃんとバッグに入るかどうかと、そう、あとバッグに全部、ありがとうございます。後で試走します。で、その段ボールはトランクルームにお父さんすぐ片付けました。あら、ありがとうね。よかった。土曜日届いてじゃ、うん。で、その段ボールは実は雨のせいかもしれないけど、うんちくさかったんです。なんで俺ダンボールは臭いよね。っていうか、あのそのテーブルの上にね、ピアノがやっと乗っかるぐらいだったから、結構開けの、ここのスペース目いっぱい使ってやったぐらいだったから、結構大変だったよ。何キロだっけ？16キロ。あ、全部込み込みだね。このピアノ自体は11キロなんだよ。うん。だからダンボールが4キロあったんだよ。ダンボールって重いんだよ。うん。あと5キロか。うん。そう。すいませんね。いい、テープ話はお母さんがやりますか。あのテープだけは、あの、あれやったら多分、ピンチャ飛ばされんな。あれでもね、テープごときに。ちゃんと思想しないとちゃんとなるか分かんない。そうそうそう。取り上げたら、そこも洗濯物を片付けて。あれ、持ってくときは2台持ってくってこと？そうそうそう。違う違う。どっちかついて。どうやって使い分けんのあれ。え？どうやって使い分けんの？え？どうやって使い分けようね。じゃあ何で？手放すつもりはないんだけど。あの、うん、もう1台の方は、うん、鍵盤のサイズがピアノより若干狭くて、ミスタッチが多くなるの本番で。あの山のやつ？そう、だから本番の前の日からピアノを一切触らないでキーボードだけで練習してる作業が必要だったの。なるほど、ね、それが手間だったのよ。何回かキーボードで練習しないといけなかったから、ね、ピアノと鍵盤が同じサイズのキーボードで、うん、私が運べるギリギリ軽さのサイズが欲しかった。なるほどね。で、本当は もうちょっと欲しいのがあったんだけど、ヤマハのやつで、あれカシオなんだけど、ヤマハはもういつ入荷するか分かんないってネットで調べてでもなってて、うん、ケースヤマハだもんね。ケースはヤマハゴロゴロ、あれあの、うん、キャスターは上向けて保存します。キャスターダメになっちゃうよね、あのまま下にずっとしてたら。どうですか、ね、でも中のものが逆になっちゃう、うん、だって中は別に運ぶとき逆さまになるね。ピアノ上下は別に、あ、そう、あと低音の上になるか高音上になるかじゃない、中に入ってる。そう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 、それは気をつけるけど、うん、あのキャスターがダメになっちゃうね、ずっと下にしてるから。いやだから翔太は、いやだから逆向きに、そう、あの手前にキャスターをだとダメなの、だと大丈夫なのかな、うんうん、で後ろに行くと多分転んでくから、そうずるずるずる。まあ後でもう一回開けるから。本当はね、横置きしないといけないんだけどね。ラーメン伸びちゃうよ。横置きしないといけないじゃないの、あの普通に、うん、本当は横置きしないといけないね、うん、横置きすればどっかに、うん、どっか翔太、いやそこでいいじゃん、横置きで。てか本当はあれじゃん、あのいつも演奏しとける状態にしといて、持ち運ぶときだけあのケースに出るっていうパターンなんじゃないの。しないとダメなんだ、多分負担かかるから。ちょっとラーメン食べる、うん、あ、そう、美味しそうなラーメンだよ。まあ後でな、後でな、これ食べ終わったら試走します。はい、お始めする。ガム食っちゃった。ちなみにベルトはちゃんと新しいの買ってきました。これ前のやつもね、これね、これも全然あの日数経ってなくて、あのどうだろう、半年も使ってない、どうだろうな、3ヶ月ぐらいしか使ってないかも、もしかしたら。うん、全然使ってないんですけど、結構ね、あの家族に買ってきてもらったんですけど、結構安いやつだったんですよね。なんか質感的にも安っぽいし、でもとりあえずこれでいいかなと思って使ってたら、やっぱり壊れたっていうのかな、これ切れましたね。うん、でもやばくないですか、もうこれ本当に切れそうに、この今もう完全にこの真ん中の部分が切れて、この脇の縫い目のとこだけで接合してる感じになってるんですよ。これもそのうち切れるなと思って、あと分かりますかね、ここら辺もちょっと変形してるんですよ。ほら、こうなってるじゃないですか、極端に言うと。ここがまっすぐじゃないんですよ、ほら、まっすぐじゃなくて、うん、でなんかこれ貧弱だったんですけど、今回はね、これでもそんな高くない、3000円ぐらいですね。マックハウスで3000円です。これね、エドウィンのやつなんですよ。エドウィンで、なんかね、あの何ですか、ここに上下に縫い目がなくて、これこんな感じで上下にこんな感じで縫い目がある感じになってるんですけど、これはこんな感じでなくて、本当に一枚の革みたいな
感じになってます。これかっこいい。全然ね、3000にしては全然安っぽさがなくていいですね。この金具のとこもかっこいいし、さすがエドウィン、めっちゃかっこいいですね。こんな感じ、前のと比べると全然質感が違う。いくらか忘れましたけど、全然質感が違いますね。金具もなんか丈夫そうだし、おそらくね、なんかこんな風に、これ普通あることなんですかね。こんな感じで曲がってきたりもしないと思うし、で、少しね、これ長いやつを買ったんですよ、自分。ここで合わせると、でもこれ曲がってるからな、少し長い。少しだな、でも。少し長い。ほら、わかりますか？ほら、前のベルトがどんだけ曲がってるか。ちゃんとこの、まっすぐに置いてますけど、曲がってるんですよ、ベルト。こう前のやつ。うん。ちゃんとブランドを買った方がいいですね。てかなんか、これちょっと硬いっていうかなんて言うんだろうな。なんか、なんて言うんだろうな、なんかこの硬い感じがしたけど、こっちはいい感じの柔らかさで、柔らかさで、結構いいです。うん。質感がまずいい。やっぱブランド買っとくべきです。ノープランド品はちょっと信用できない。お、いい感じじゃないですか。これからもちょっと設置するから待ってね。これ話していいの？やだ、何言ってんの。ちょっと持っててほしいの、ピアノ。あ、これ高さを、うん、今合わせたらまた撮影していいから。楽しかったですか？楽しかった。うわ、すごい、めっちゃキラキラ。いいよね、第一指紋。この赤いい。第一志望。ほら。第一志望。ひどい、ちょっとやめてくれない。そんな油切ってないか。翔太くんのモニター来た時はお母さんが綺麗に開封しといてあげるからね。いや、開けていいって言われたんだもんだって俺。オーディオとかね、そういうの来た時も綺麗に開封してあげるね。GoPro来た時も全部部品も出しといてあげるからね。楽しみにしてて。いや、めっちゃいいね、これ。めっちゃ光ってる。ガラスこれ。めっちゃ綺麗です。あ、そうで、パスティンどこだろう。見えないな。どれ？おぉ。ちゃんと、本当のピアノみたいな。これは私のが買ったやつですか？すごいね。こんなのがあるんだ。ヤマハの。カシオなるかな、ちゃんと。なるでしょう。なんない、なんないよ、マジで。なってんじゃん。え、マジでなんない。音残ってんじゃん。またこの現象。なんで。あ、逆ってこと。踏んでないと音が残る。え、またなんで。うん、なんで踏んでないと音が逆じゃない、どうさ。刺してからじゃないとダメなのかな。え、なんで。踏んでみ。え、なんで。なんでだろう。それになれるしかないよ。え、無理無理。なんで、なんでだろう。ちょっと説明書見ないとダメだ。やっぱ互換性だな。かっこいいね。かっこいいでしょ。うん、すごっ。高いんでしょこれ。高い。すごい、なんか鍵盤がちゃんとなんか木目になってんじゃん。そうなんです。かっこよ。改善されました。改善されましたけど、このペダルは使いたくないんですけど。やっぱ純正品なんじゃない。
ピーカーどこについてんのこれ。あ、これがスピーカーか。これすごいね、本当に。でもこのバンパーペダル問題が解決しないと。だから演奏者に向かって聞こえるようになってんだこれが。なんでどうしたらいいのこれ。違う、ここがスピーカー。これどうしたらいいの。ここだった。え、どうしたらいいの。そっちで設定があるんじゃないの。ちょっと見せてみ。困るよね。なんで。ちょっと説明書を見よう。なんででしょう、謎。来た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 。誰も映ってない。はい。なんかまた不審な人が。どうも。階段できたの？今エレベーター乗ってなかった？うん。乗ってなかった？歩いてた。嘘。お久しぶりです。ああ、確かに。これ休みなんですね。うん。竹山。太陽が出てきました。お、めっちゃ綺麗じゃん。いいぞこれは。上行ってみる？行ってみましょう。行きますか。うん、久々に。上に行ってみますか。よし、これを買いますわ。自転車動画をまた撮るためにマウント。どうすか。何するの。あの自転車にスマホつけないようにするやつ。また動画撮れるように自転車で。涼しくなってきて捻挫も治ったからやろうかなと思っててさ。捻挫治ったんだ。うん。どうすか、この3つで。スマホ使うでしょ。あ、スマホじゃねえ、うん、スマホだよ。うん、これめっちゃいいやつをチョイスして、めっちゃいいやつっていうか自分のいいなと思ったやつをチョイスしてこれを買います。なんか100均とかにもあるんだけどさ。100均はやっぱり、あれプラスチックなのね。これわかる、うん、これとかプラスチックなの。これ、うん、すぐ壊れんじゃねえ。うん、あ、一応だからちゃんとこれ金属製のやつを選んで。プラスチックだよね。うん、金属製のやつを選んでやります。買います。値段書いてますね。値段はですね、合計で4600円ですね。そこまで高くはない。1つ1000ちょっとだから買っちゃいます。買っちゃいます。さあ12回久しぶり。うわすげえ。うわやっぱすげえ。うわやっぱ、え、めっちゃ綺麗今日。うわ日の角度がなんかめっちゃ綺麗です。うお、なんか最近だってね、曇ってばっかだったからね。あ、めっちゃ綺麗。いいね、虹いいね。久々に見た。なんかいいことがありますかね。どうだろうね。でもあれだね、なんか日がさ、ちょっとそっちに行ったよね、あの西側に、うん、前ここの、前ここの正面あたりで沈んでたのがさ、ちょっと西に行ったよね。西じゃない、南か。ちょっと南に行ったよな。うん、ここら辺にあったのがこう行ったじゃん、あそこにあるじゃん今。うん、こっち西で、こっちが南。雲が綺麗じゃんか、このなんか。あ、でもね、
あのこの今さっき建物に当たってた感じがめっちゃ綺麗じゃなかった？あの時間が一番いい。うん。あ、また冬もね、もう一回タイムラプス撮ってみる。あの回はあるかもしんない。夏とまたさ、当たり方が違うじゃん。タイムラプスさ、出るところは違うじゃない。だって地球回ってるわけだから、もうちょっとそっちになるんじゃない。南、もうちょっと南寄り、あっちの、あっちの大町のマンションのあたりになるんじゃない。日の出は、日の出と日の入りは。だからあのタイムラプス夏結構撮ったけどさ、また冬も鳥があるかもしんないね。また撮ってみます、冬も。いやー、しかし綺麗、結構綺麗だなこれは。なんかバンダイさんの雲がまた綺麗ですよ。あの頂点にかかってる感じが綺麗じゃない？そう、あれめっちゃ綺麗。もう輪っかみたいになってないかな。ん？そんな奇跡ない。あ、バンダイさんの？うん、あの輪っかになってる。そんな奇跡はないか。そんな感じになってるのか。飯豊さんもまだ雪ないね、あっちで。ノバ。ノバ？ノバ行ったの？行ってない。全然行かないノバは。カヤノバ？なんか今めっちゃ一気に駅の電気がついた気がする。そう。駅って2階あるのあれ？2階。2階事務所じゃない？うん、俺西若松駅めっちゃ好きなんだよ。あの高架になってる感じね。うん。なるほどね。なんかもうちょっと駅前さ発展させてほしいな。もうちょっと発展できるはず。後ろとか？ん？後ろのとか。うん、後ろがもうさ、うん、ただの住宅街じゃんそこ。本当だ。もう少し発展しがいがあると思うんだけどな。発展してほしいな。うん。なんかなんもないじゃん。なんか新たになんか建物建つ場所ないのかちょっと。なさそうだ。公園ならできる。ん？でもなんか土地ないよね、あそこら辺ね、なんもないのに。ふん、ない。住宅が多すぎる駅前なのに。次々と家が。でもあそこの駐車場はなんとかしてほしいよね、あのサティがあったさ、駐車場。あのチロの近くか。そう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 。あの、あそこになんかドカンとなんか建ててほしい、なんか。サティ潰すのがダメだったんだよ。でもあそこはね、老朽化だからしょうがないんだけど。サティすごい懐かしい。イオンは建てないかな。駐車場ね。エスパルトができればいいんだけどな、あそこに地下通路でさ、やってさ、あそこの地下の通路から引っ張ってきて。ああ、それなんか。うん。地下通路はいいですね。エスパルはでも新幹線なんでできねえかな。なんか駅ビル的なやつを建ててほしいけど。うん。すごい新しい発見。なんと Bluetooth でペアリングができるという。すごいね。まあちょっと著作権でいろんなの流せないけど。じゃあ著作権でなくても綺麗なやつ流してあげる。これいいと思うね。何？おお。パイプオルガン的な？パイプオルガンはちょっと割れるね。割れる。パイプオルガンだと多分低音がきついから割れるよ。いや、怖いやつね。いいよ。とりあえず、ブルーズスでペアリングできるってことです。すげえ。すごい。これはダメでしょ？何？サザン。サザンは絶対ダメですね。小袋。
流さないでおいて。すごっ、あ、ちゃんと Bluetooth のマークがあって。すごいね。Bluetooth スピーカーとかしても機能するって。でも低音も出る方よ。かなり、でも低音が強いと割れる。多分、スピーカー多分一つしか入ってないからだよ。スイーターとファンがあれば、それなりにいい音になるのかもしれないけど。やっぱピアノが一番いいんじゃないの？ピアノのスピーカーなんだから。ピアノ曲が。それじゃ面白くないじゃん。そう？これはどうだろう。クラシック。よくね？すごい音。めっちゃ音いいじゃん。ちょ、わかりますか？これ。見てみてください。めっちゃ綺麗。なんかちゃんと楽器がどこで鳴ってるかとかも分かる。ここでちゃんと真ん中で聞くと。てか待って、あた、あ、え？サラウンドで変わるんだこれ。あ、すごい臨場感がやばい。ここら辺から音が鳴ってる。最初からサラウンドにしとけばいいと思うね、機能をさ。すごいな。サラウンド。うわ、すごい。本当にここで鳴ってる。アイコールが鳴ってるよね。うん。下で。これは割れてない。あれ、録音が悪いのか。てかさ、新しい発見なんだけどさ、有線LANついてますよこれ。有線LAN。あ、そうだって普通にパソコンとか、あれ見てんのか、じゃこれ。DJ 見て。すごいね。楽譜のソフト入れたらさ、弾いたら気になったりとか。あ、じゃあれじゃない、あの iPad とかお母さん繋いでさ。iPad 繋げるみたいなこと書いてあったよ。書いてあるでしょ。めっちゃいいじゃん。すごいね。じゃあこれイーサネットで、うん、すごいね。めっちゃ現代向けに Bluetooth もあれもついててすごいわ。ヤマハのピアノとか、まあ、ソールドアウトでなかったんだけど、そっちも買おうかと思ったんだけど、 Bluetooth 機能がついてるからこれいいよねって思ったの。だからほら、吹奏楽と一緒に練習したりするときに吹奏楽飛ばして一緒に練習できるわけよ。なるほどね。それをしょっちゅう自分のピアノで有線でつないでやってるから、これでできたらすごいじゃんと思う。すごいね、うん、これはかなりすごい。爆弾と一緒に練習ができるみたいな。なるほどね。すごい。久々にカッパです。結構混んでんな、ね、やっぱ6組待ちです。この前10組ぐらい待ってなかったっけ。6組だと多分すぐじゃねえかな。イカです。17番18番です。あ、でもいいじゃん、なんかカウンターの方がさ、一人一人でできるから、なんかカウンターの方がいいかもしれない。そっか、なんかちゃんとカップとかお茶とかも一人ずつ用意されている。これコロナあれで、これはこれでいいかも。あのテーブルより早速いろいろ頼んでますね。これが
今月の期間限定。肉系が多いね。こんな感じ。なんか食べ比べみたいなのがあるらしいじゃん。なんか見てみたら。なんか違うお寿司が2貫乗ってきて100円。あと北海道ネタみたいなのがあるみたいです。いや、それ取ってから。違う、寿司を取るの。上。あ、大丈夫ですか。で、完了。完了、押せてない。イカ天でございます。なんか今日来るのが結構遅い。なんか10分ぐらいかかってる気がします。炙りサーモン、これが例のポテト。あ、コンソメのパウダーがついてきて、すごい。おお、あ、ちゃんと皮付きポテト。これ300円の価値あるね、お祭りよりいいや、下手に、で、ちゃんと袋がついてきてすごいね。大丈夫ですか。オッケーですね。たまに人に取ってもらうのもいいかも。大丈夫か。大した心理はない。あ、そういうことね。そういうこと、すごいな。ちょっと残ってた。うまそう。周りに、音がでかい、すげえな、めっちゃうまい、揚げたて。本当は祭りだ。めっちゃうまいです。やっと来た。こんな感じ。そう、これが牛カルビ握りと、なんだっけ、馬から、なんて読むのあれ、四元でいいのかな、これ辛いって書いてあるやつ。4元、資源4元、4元じゃない、4元、馬から4元豚。もう感じる意味よくわかんない。俺もわからん。マグロのたたきが好きなんですよね。これ以上ご飯に合うものはないっていうから、マグロのたたき好きです。たまにはこのアナゴのタレっていうのかけると美味しいみたいです。ちょっとこれは最終的に皿に開けて食べるみたいだったですね。来たー、モンブラン最強じゃね。これはで815円でございます。会計、はい、いきます。99人あたり12円。上限は99人みたいなので、今度99人できますか。いや、今度連れてきてね、誰か。ホットコーヒーです。ホット一口、幸せな気分。うまい、めっちゃうまいですね。普通にうまい。
寿司屋でこのコーヒーはすごい。俺の部屋の、うん？これあったっけ前？前はあったと思う。でもできたのがね多分最近。あ、どっちもあるよ。それ俺の部屋のコーヒーより美味しい。ないです。カッパのコーヒーおすすめ。久しぶりの寿司、うまかったです。また来ましょう。プリンが一番うまかったな。寿司じゃなくて。プリンが一番うまかったです。ピザですか。あ、寿司食ってきたんでしょ。いいっすね。なんか面白いのあった寿司。寿司？うん。特に変わったのはなかったけどね。あ、そっか、うん。ラーメンとか食べてる。ラーメンは食べてね。あ、でもあれだってよ、あのモンブラン。食べたの？モンブラン注文してくれたかな。食べたの？モンブラン。食べたよ。いいねピザ。美味しそう。え、何これ？え、何それ？ポテトチップス。え、どういうやつ？ポテト。まさかそんな。グランドポテト。え、何これ？すごっ。どこ？どこのやつこれ？エストニアってどこ？エストニア、黄色だっけど、わかんない、アフリカかな？わかんない。アフリカ？わかんないわかんない。エストニア。アフリカかアジアか南アメリカ。わかんない。どこだろう？どこだべ？エストニアってどこでしょう？え、なにこれ？独特めっちゃ。弾力がある。お、すごい。着きます。で、一泊これすごくない？一泊も泊まれるんですけど、うん。飯ないんです。素泊まりなんです。あー、でも飯はも、これすごくない？アルツのホテルでしょ？おにぎり作ってあげるか、お母さんが。あ、いらないです。すごい。したら地元の、明日のセブンイレブンでなんか買ってきます。すごいね。なので、うん、その、あ、近くなったら言うけど、23、24日は予定を入れないで、23日の朝早くからお父さんとスキーに行って、泊まって、次の日、朝一から滑っても大丈夫です。すごっ。お母さんも休み取って一人飲み。これ無料で、無料っつうか、あの静け方した人はいけんだもんね。今の、うん、この期間だけに早割りした人。すごい。すごいね。はい。あ、もう買ったんだ、静けはじゃあ。これです。もう次々なくなっちゃうから、だけど、シーズン、もうさっき、うん、この日がいいかなって、1月の最後ぐらいがいいかなと思ったら、なくなってくるの、どんどん。本当に。やべえと思って、取っちゃいました。めっちゃ良かった、じゃん。よかったね、喜んでくれて、ね。よかった、よかった。いいね。で、ツインですから、ツイン。なるほどね。はい、申し訳ないけど。楽しみ。ベッドは2個あるから大丈夫です。だって、いつもさ、やだよ、いつも3人で喧嘩になるじゃん。この変なベッドに誰寝るってさ。いや、よかったですね。はい。え、すごいね。すごいでしょ？うん。重大でしょ？重大。さあ。もう一つ。この、この前、きなこ黒蜜は食べたけど、この、なんだっけ、クリアン、花餅食べてみたいと思います。ハーゲンダッツ。花餅、クリアン味。いつ食べようかな。え、はい、ハーゲンダッツ。すご。ちゃんと餅が乗ってる。この前のと同じように。すごいうまそうです。このなんか何層にも栗のやつが入ってるのがすごい美味しいです。これすごい。この上来たこの、あ、そう、あ、栗か、うん、このね上のソースがね、ソースっていうのかな、この上のやつがね結構栗味、この餅の上にかかってるやつ。この下が、これがバニラアイスで、その上に、透明っぽいのが餅で、その上に、あの、何？栗の、栗味のなんかがかかってるんですけど、あと中にも、それが入ってますね。これかなりうまい。かなり栗味です。